ああ、またスタンさんを取られた。まあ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 、カズミさん、スタン今日すごいにぎわってるわね。今日でスタンのお酒飲み納めですもんね。はい、何をお作りしましょう。あ、その前にちょっといいかしら。はい、雪乃さん。お疲れ様、スタン。私あなたのことが好きだったわ。雪乃さん、本当は思いを告げずに別れようかとも思ったんだけど今日はこんなにスタンを愛してる人たちでお店があふれてるじゃない。その中で私少しだけあなたの特別になりたかったの。いつだって雪乃さんは私にとって特別な女性ですよ。あら、ファムファタールになれたかしら。ええ、もちろんです。元気でね、スタン。雪乃さんも。それでいつか私が日本に遊びに来たら、その時はぜひ観光案内をお願いしますスタンに。はい、私に。わかりました。じゃあその時は私がしっかり案内してあげます。それでまたここでアバンティで一緒に飲みましょう。今度はカウンター越しではなく。はい、きっと。約束よ。約束です。あ、今日はあんまりスタンを独占してちゃ悪いわね。スタン、ハイボールお願い。あとは一人で飲むことにするわ。さようなら、スタン。サントリーサタデーウェイティングバーアヴァンティ。雪乃さんと何の話をしてたのか分かりませんけど、今のスタンさんなんとなく話しかけにくい雰囲気。ですね。ちょっとの間そっとしておいた方がいいかもね。そういやスタン、スタンが辞めた後アバンティのバーテンダーは誰がやるんだよ。そういえばそうね。それなら今ちょうど奥に打ち合わせに来てますよ。ご紹介しましょう。Angelo. Ciao a tutti, piacere, sono Angelo. Angelo des. 来週からこのバーを預かります。よろしくお願いします。アヴァンティの古くからの常連で、うちのシェフの親友でもあるアンジェロさんです。アンジェロが？アンジェロさんならよく知ってますよ。アンジェロが？アンジェロ？いや、びっくりだな。こりゃ驚いた。わあ、最近よく顔を見ると思った。どういう事情なんですか？それはおいおい本人から聞いてください。とにかくアンジェロさん、よろしくお願いします。よろしく。よろしく。よろしくね。Suntory Saturday Waiting Bar Avanti www.avanti-web.com。 週末のアヴァンティ、彼がバーボン、ジンビームを注文した。何？じっと見て。それってバーボンのソーダ割り？これ？そう、ジンビームのソーダ割り。ふん、バーボンってソーダで割っても美味しいんだ。うん、特にこのジンビームは氷をぎっしり入れたグラスに注いでソーダで割るとバーボンの風味が一層際立って楽しめるんだ。今あなたが飲んでる飲み方ね、氷でキンキンに冷えてそうで飲みたくなる。それでじっと見てたの？それとバーボンを飲むあなたが素敵に見えたから。すいません、ジンビームのソーダ割りください。愛され続けるバーボン、ジンビーム。飲酒は二十歳を過ぎてから。よし、そろそろ
私は本当に出かけます。え、もうですか？まだ早いですよ、かずみさん。何言ってるんですか、いつもの時間ですよ。それに常連の皆さんとも仲良くなったんで一緒に帰ることにしたんです。これで最後だと思うと名残惜しいですけど、さよなら、スタンさん。ケンタッキー行き気をつけて。いつまでもお元気で。美味しいカクテルありがとうございました。いやだ、俺はまだここにいるよ。通りでさ、ぐ、うん、じゃあな、元気でな、スタン。いってらっしゃいませ。みんな行ってしまいましたね。和美さんには気を使わせちゃってですね。とうとう二人きりですか。Suntory, Saturday Waiting Bar, Avanti. This program was brought to you by Suntory. Ah, Stan, Jim Beam を一杯。かしこまりました。はあ、スタンの作った酒を飲むのもこれで最後と思うと複雑ですね。最後だから打ち明けますけど。ん？なんです？私も一度盗み聞きがしてみたかったです。え？一度もしたことないんですか？バーテンダーはお客様のプライバシーには必要以上に立ち入らないのがルールですから。じゃあ私がカウンターのこちら側でちょっと聞き耳をなんて言ってるのを聞いてさぞやイライラしていたんでしょうね。まあ特に一昨年の春、店を木造のバールに改装してから木の良さのお話をされるお客様が増えたじゃないですか。スタンは自然派だから木のお話には聞き耳を立てたかったでしょうね。はい。でケンタッキーにはいつ立つんですか？家の後始末とかがあるのであと2週間は日本にいる予定です。じゃあ出発前に一度アバンティに客として飲みに来て一緒に他のお客さんの会話に聞き耳を立ててみませんか？それは魅力的なお誘いですね。じゃあ近々。はい、ぜひ。